私だ。ノリーク・スカイウォーカーだ。随分と久しぶりじゃの。久しぶりすぎて髪の毛を整える暇がなかったわい。今日はこれを作って遊ぶとしよう。レゴスターウォーズスノークススローンルームです。そんなわけでこれはエピソード8、最後のジェダイで登場したスノークの部屋を再現したレゴだな。日本名はスノーク王座の間だ。では早速私のフォースであっという間に組み上げてご覧に入れよう。そんなわけでスノークススローンルームが完成したぞ。一時的に暑かったこともあって私の髪の毛の色がフォースによって変わったかもしれないが、多分そのあたりはみんな分かってくれるだろう。それと作っている最中カメラの電池が何やら切れたが、それもフォースのせいだ。フォースが強力すぎる。では細かく見ていこう。どうだ見てくれ、このクオリティの高さ素晴らしいじゃないか。この周りを赤の紙とか布で覆うとまさにスノークの部屋が再現されるな。まずこの入り口を見てくれ。ちゃんとエリートプレトリアンガードが2人守っているぞ。そしてこれはエレベーターだな。エレベーターはこのつまみをくるりと回すとしっかり劇中を再現できる。レイが乗っているな。そしてスノークの部屋に入る。エレベーターからこの通路を通って入る必要がある。ここにカイロレンがいるな。そしてこれがスノークだな。この椅子はしっかり回るようになっているぞ。皇帝のような感じで回らすこともできるが、スノークの椅子はこんな風に劇中で回ったかちょっと記憶がない。そしてもう一つギミックがある。スノークが劇中で地高よれと、地高よれレイと言ったところがあったと思うが、そこが再現できる。このつまみ、これを引くとレイが近づいてくる。離れたり近づいたり離れたり近づいたり、ポーズの力で近づいてくる。このシーンが再現できるわけだ。そして今回地味に嬉しいのがここだ。こういったところに少しばっかり道具を入れられるようになってる。こういうお片付けスペースがあると嬉しいな。反対側も同じだ。続いてミニフィグを紹介していくぞ。まずこちらはエリートプレトリアンガードだな。エリートプレトリアンガードはこの槍のタイプと、あと剣のようなものを持ったタイプがいる。この剣のようなものは2つ装備させるといいかなというふうに思うが、そしてこれはスノークだ。スノークは特に何も武器などは持っていないぞ。顔のあちらこちらに怪我の跡があるか、頭の後ろの方もちょっと怪我をしている。金の衣をまとっているな。次にこれはカイロレンだ。カイロレンは十字のライトセーバーをもちろん装備しているぞ。そして今は割と平常心の顔をしているが、カツラを取ってくるりと回すとすごく怒った顔になる。怖いな。続いてレイだ。レイはジェダイトレーニングバージョンだな。青のライトセーバーを装備しているぞ。そしてレイも同じようにカツラを取ってくるりと顔を回転させるとちょっとにっこりした顔になるな、まあ、通常はこの状態でこのセットには常にこのムスッとした顔がいいと思う。そんなわけで今回はレゴスターウォーズスノークススローンルーム、スノークスの王座の間を作ってみたがいかがだったかな。もしこの動画が良かったなとか楽しかったと思った方はぜひ高評価をお願いします。そしてぜひお友達にも広げてあげてくれ。それと今回のおすすめ動画この辺りに出ているのでぜひチェックしてみてほしい。この辺りからチャンネル登録をよろしくね、よろしくね。ということで今回は以上でございます。バイバーイ、また会おう。